世の中の話題の現象にフォーカス、画像生成 AI ステーブルディフュージョン。人間と AI が描くものの境目がなくなろうとしている。これらは今話題の画像生成 AI で作られたものだ。去年夏頃を皮切りに複数の AI やソフトがリリースされ急速に広まっている。中でも最も勢いがあるのがステーブルディフュージョンという AI。 LINE のやり取りだけで画像が作れるものや簡単な手書きのイラストを画像にしてくれるものなど、サービスが続々登場している。その日本における仕掛け人が、ステビリティ AI 日本法人代表のジェリチーと申します。7歳からプログラミングを始め、スタンフォード大学などを経て Google で勤務した経験もあるジェリーさん。ステーブルディフュージョンを日本でも広めるべく開発を行っている。やはり日本はアニメや漫画の会社だったりクリエイティブな会社が豊富な国で、今生成 AI と相性がいいと思います。皆さんの制作の効率も改善して、本当に機会はたくさんあるなと思います。はい、取材すると頭でイメージしたものをそのまま画像にする技術まで見えてきた。そもそもこの AI どのように使うのか。このテキストを、はい、ここに入れられます。日本語でよく呪文とも呼ばれてますけれども、例えばじゃあ綺麗な女性みたいな。そして生成のボタンを押すと、ものの数秒で人が実際に撮影したような写真が出来上がった。続いてこれにアニメ調という指示を加えると、今度はこのようなアニメタッチのイラストが生成された。好きなものが出てくるまで何回も生成するっていう方もいます。はい、文章で指示すれば有名な画家のタッチも再現可能。例えばこちらはゴッホやピカソが描いた風のマイケル・ジャクソン。さらに日本大好きジェリーさんは、葛飾北斎がもし犬を描いたらっていうようなものを生成しましょうか。ところがちょっと犬が富岳36系の画像があまりにも有名すぎて、多分それにちょっと影響されてしまってるんですね。この AI はインターネットにある20億枚以上の画像の色や特徴などを数字の羅列に変換して学習、記憶しているそうで、すでにある画像を加工しているのではなく、学んだ知識から新たに生成しているという。猫っていう言葉を AI に理解できる数字のリストに変換して画像が生成される。この AI を応用し、1枚の画像からアニメーション動画を作ってくれる技術も登場していて、一人で手軽にアニメ映画を作れるようになるのもそう遠くない話かも。さらにジェリーさんが特に驚いた応用技術があるという。それが、人の頭の中のイメージを画像として出力する技術。そんな夢の研究は大阪で進められていた。大阪大学大学院生命機能研究科の高木優と言います。よろしくお願いします。現在実験を重ねているというが、一体どうやって？連れられてきたのは MRI 室。このスタッフの顔の上にある黒い機械には画像が映し出されていて、この状態で MRI を撮影。今見ている画像というものが、こちら今映っているそのテディベアの絵になります。今まさにテディベアの画像を見ている時の脳活動になります。このようにテディベアの画像を見ている状態の脳の画像を抽出。そしてこれを、先ほどの戸村さんの脳の数字を視覚化したものです。高木さんたちが開発したソフトで
ステーブルディフュージョンが理解できる数字の羅列に変換。これを入力することで画像を生成できるというものだそうで、出来上がったのがこちら。ぼんやりとはしているが、大まかな色や首元の体など特徴を捉えているのがわかる。去年8月の AI のリリースからわずか9ヶ月でここまでの技術になっているのも驚きだ。なんかクリエイティビティが無限になんか爆発してて、なんかすごく面白いなと思いますし、今後の皆さんの AI の活用も大変楽しみにしてます。